皆さん、こんにちは。非常識な教室集客コンサルタント、高橋貴子です。本日のテーマは、教室集客に必須のホームページ作りで欠かせない3つの要素とは、ということについてお伝えしていきたいと思います。ホームページのご相談っていうのは教室の先生からは非常によく受けているし、教室の先生にとって結構ハードルが高い難しい領域というふうに思われているようです。まあ事実、まあながち間違いでもないし、まあそうでもないって言えるところがあるんですけどもね。というのが大概皆さんブログとかインスタグラムとかソーシャルメディアでの集客からスタートする人が多いですよね。でホームページはそのソーシャルメディアと違って毎日毎日更新し続けるっていうタイプのものではないんですよね。例えば所在地アクセスとかって毎日更新しないですよね。自分のプロフィールこれ毎日更新しないじゃないですか。でどちらかっていうと動きがあるものよりは、まあ、動きがないものその会社ないしはご自身がどういうお仕事をしてるかっていうのを、まあ、一つでこう分かりやすく情報が集まってるっていう要素があるので、まあ、毎日毎日更新するものではないから逆に腰が重いというか気軽に作れないからこう構えてしまうということでなかなか作らない方が多いんですけれどもね。で今はちょっとねワードプレスとかいう仕組みとかもあったりしてその静的な要は動きが少ない情報と動的な動きが多いブログとかを自分のページの中にどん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 いいコンテンツ役立つ情報を入れ込むことによって信頼性の高いホームページを作ることができてでそれができるようになるとそれを探して人が来るようになれば自動集客といって それをきっかけにして申し込みが入るでそのプラスアルファとして SNS を使っていくっていう、まあ、そういう手法をしていくこともできるので実はホームページって結構大事な存在です。これは人によってとか考え方によっていらないっていう人もいるしそこはもう本当にコンサルタントもいろんな考え方をお持ちの方いらっしゃるのでそれぞれのね特徴と特色によってあるんですけど私は自分の経験上もうホームページは絶対にあった方がいいっていうふうに思う派なので今日はそんなところからねホームページを作っていく上で特に欠かせない3つの要因ですねそれをちょっとお伝えしていきたいなというふうに思います。はい、それではですねじゃあまずズバリ、集客に必須なホームページ作りで欠かせない3つの要因って何なんでしょうというお話をしていきたいんですけれども、まず一つ目が、ホームページを作る以上ですね、ゴールを必ず設定してください。ゴールって何ぞやってね、思う方いらっしゃると思いますけども、大抵教室の先生皆さんが新しくホームページを作ろうというふうに考えたときには、自分の持っている講座の一発申し込みですね、その講座にいきなり申し込んでほしいという思いで作る方が多いです。で別にそれは間違ってないですよ。別に私も一番最初にパン教室を作った時の作りはそういう作りにしてました。要は、講座があって、まあ、コース何個あっただろう6コースか7コースあったんですけど全部6ヶ月タイプのコースだったんですがそちらを読んでみたらもう行きたくなるはいお申し込みっていう風になるように順序立てて作っていったっていうのが、まあ、そのホームページの、ね、コースだったんですよ。で、まあ、今見ると、まあ、ちょっと大したことないなとか思いますけど10年前にそういうページを持ってる先生がいなかったのであんまりですよ。数人はもちろんいらっしゃったんですけど皆さん大体アメブロブログをやってる方が多かったんで、まあ、その中では目立つ存在だったんです。結構しっかりページ作りましたから集客できるレイアウトっていうのをちゃんとコンサルの先生に習ってそこの先生が配布してくださってるテンプレートを使って今もうはるかに多様化してますよ。その当時の話です。でそれに沿った形でしかも私の場合にはビジュアルデザインっていうのを得意にしているので自分がもともと写真もやっていたしあとインテリアコーディネーターっていうこともあったのでデザイン能力とあと色彩感覚も持ち合わせた状態でウェブサイト全部作っていくっていう形でやっていましたのでその作り方をまあ当時あまり作っている人がいなかった時にホームページを作っていたので、まあ、目立つ存在ではあったと思います。実際に
普通に夜中寝ている間でも申し込みが普通に入っていたし、地方の方、飛行機を使って来る、新幹線を使って来るっていう方も別に普通に、横浜ですけど、私は九州とか北海道とか、東北の方が東北新幹線とかね、使ってとかっていう方もいらっしゃいましたから、そういう意味ではホームページ作りは成功してたんだろうというふうに思いますね。で、その当時の私のパン教室のゴールは、講座の一発申し込みっていう動線で作ってましたので、その動線でやってたんです。メルマガはやってましたけどもね。で、その後作ったのが美容食学っていう少し高額の講座です。パンのコースが大体5万円ぐらいだったとしたら、美容食学は確か13万円、15万円以下ぐらいだったの講座なんですけど、こうなるとですね、ホームページ一発申し込みって無理なんですよ。ちょっと辛い。だって皆さんも15万円の商品いきなり買わないですよね。まあ、買わない、買う人もいると思うんですけど、まあ、お料理関係って皆さん大体ね、体験してから買いたい人たちが多いので、あまり買わないです、一発でね。そうすると何をしなきゃいけないか、体験をしたいから。まあ、それがオンラインなのかオフラインなのかは別として、とにかく体験会っていうのを間に挟まないといけないんです、ちょっと高額の講座になってくると。そうすると、ホームページのゴールは何なのかっていうと、美容食学の時にはお問い合わせか体験会っていうふうに動線を組んで、全部ビジュアルで見せていくっていうことをやってました。で、さらにもう一個私はホームページを作ります。そのページは、電子書籍のクリエイティブディレクター、電子書籍の総合プロデュースをするサイトなんですけど、こちらのサイトはですね、ホームページの中で申し込みが欲しいんじゃなくて、ブランディングですね。私はこういうプロデューサーでこういうことをしてますよっていうのをきれいめに見せていくっていう、ページで作ってましたので、ゴールは問い合わせをもらうことっていうことです。講座の申し込みっていうのはもちろんやっていたんですけれども、電子書籍の講座って、当時全然なかったので、なんだかわからないっていう人が多かったんですよね。だから結局対面で説明をしないと商品が分かってもらえないっていうのが分かっていたので、今ではもうだいぶ分かってもらえるようになりましたよ。電子書籍の認知度が上がったから。だけれども当時はなかったんで、説明をいちいちしないと分かってもらえない商材だったんです、サービスだったんです。なのでゴールは問い合わせをもらうこと、それがゴールで作ったホームページが電子書籍のホームページです。で、さらに、まあ、ちょっと余談的に言うと、ルノルマンカードリーディングって言って、私はビジネスをもちろんメインでやっているんですけども、スピリチュアル的な部分の脳も使った形でビジネスを展開していくっていう側面も、そういった側面からも支援してますので、そういうルノルマンクリエーションっていうサイトを持ってるんですよ。カードリーディングと、ビジネスリーディングを一緒にした内容で、その方のビジネスの成功の秘訣になる深層心理の考え方ですね。これを読み解きながらいいアドバイスをするっていうやつをやってるんですよ。で、これはめちゃめちゃメインの仕事ではないので、まあ、興味がある方はどうぞレベルな感じなんで、特にこうガツガツにゴールを決めてなくて、それって何ですかとか問い合わせに答えるのが面倒なので、ここに書いてあるから見てくださいっていう、そういう程度のライトなページですね。そういうホームページも持ってます。で、あとはさらに、コンサルのページは一番力入れて、何度も内容を手入れたり変えたりとか、どんどん膨らましたりとかやっていってて、ブログも中に書き込んでいってるので、そちらの方のページは、ページ数的にどれぐらい、800ページぐらいありますかね。まあ、もっといっぱいのね、ページ持ってる方とかもいらっしゃいますけど、いろんな骨太のブログもいろいろな内包していて作ってるページなんですけど、まあ、こちらのじゃあゴールは何ですかって言ったら、LINE 登録かメルマガ登録です。え、あれ、体験会も売らない？商品売らない？とか思ったかもしれないですけども、コンサルティングっていうのは人対人のサービスなので、私との相性、その方が私を信じていただかない限りは、制約に至らないんですよね。ということは、すぐに信じるのって無理なんですよ。そもそもコンサル業って怪しいって思われてるのが基本なんで、怪しいっていうマイナスの要因からまずゼロベースに持っていかないといけないので、で、ゼロベースに持っていって、さらにその上っていう風な持っていき方をしないといけないので、なかなかにね、大変なんですよ。
うさんくさいっていうお気持ちは分かります。私もコンサルタント業ってなんかね、すごくこう、いろんな人がいるからなのかもしれないですけれどもね、高額で、なんかそんなにこううまくいくようなアドバイスもしないけど、なんかいっぱい取ってるんじゃないかみたいなね、そういううがった目で見てた時期もありました。自分がコンサルを受けるまではです。ちゃんとした人を選んで、ちゃんとした方にコンサルを受けると、いや、たったこんだけの、ね、値段で受けたアドバイスで100倍ぐらいの儲けができちゃったりとかしますからね、普通に。だからそういう意味ではちゃんと素直に実践するっていう前提はあるにしても、コンサルタントって別に悪い人ばっかりじゃないので、はい、ちょっと話それましたけど、なので私を信じていただかないことにはその先がないので、それを信じてもらうために一番いいのが、ずっと書き続けているメルマガとか LINE で、定期的にきちんと情報を発信続けている、それによって信じてもらうっていうのが一番早いので、結局。で、要はそれをやっていると、その方が必要なタイミングで私を思い出してくださるので、私それ以上何もしてなくても、それを読み続けるっていう状況をその方が作ってくれさえすれば、お申し込みが自然と入ってきます。なので、これが年数長ければ長いほど、人数多く手元に持つことになるので、自分がちょっと例えば拡散告知をしただけで席がパッと埋まるっていう、だからこれはもう長期戦になります。なので、そういう作り方をゴールにしたホームページ作りをしています。なので、ざっと5個私持っているのを言いましたけど、実はそれ以外にもホームページって結構たくさん持ってて、多分15個ぐらい持ってます。はい。で、それに付随する違うページとかブログとか、あと SNS 関連も持ってるので、運用してる多分 SNS 全部合わせると24、5ぐらい持ってます。私はどちらかっていうと、ソーシャルメディアでやっていくものと、自力のページで集客するのと、2本立てをうまく回しながらやるようなタイプでやってますからね。で、これもいきなり皆さんがやるのは無理です。10年かけて作ってきてるから、その都度その都度しっかり作っているものと、ずっと変えずにやってるのがブログと YouTube です。これはもう財産になるの分かってるので、年数が経ってもずっとそこにページがあり続ける限り、ずっと集客し続けてくれるので、だからロングランでやるんなら、ブログと YouTube なんですけどね。ということで、ホームページを作るときには最初にゴールを決めます。で、そのゴールに向かって見に来てくれた人が理解をして、そのゴールに向かって動けるようにしてあげるように、作ってあげるのがホームページになります。はい。ですから、ここを外すと、単に自己紹介とか単にレッスン紹介とかだと、まず決まるホームページにはならないということですね。まずそれがポイントその1です。行動を促すようにゴールを設計するということです。で、その2、対象になるお客様を明確にする。これも結構できてない方が多くて、ホームページの中に対象となるお客様が5種類とか6種類とかがあると、その方たちは確かにバラバラとは入ってくるんですけれども、統一性がないので、心に刺さる言葉を使っていけなくなっちゃうんですよね。この方向ではこの人を募集したい、片や下手すると反対側にいるぐらいの人を募集しなきゃいけないような時とかありますからね。片やこういう人を募集しないといけない。で、片やこういう人っていうふうになっていくと、言葉が強いキャッチコピーみたいないい言葉が使えないんですよね。武器が使えない。だから結局予約が入らないっていうことになるので、二兎も一兎得ずっていうような例になりやすいイメージです。だからホームページ作りはもう本当にこの呼びたいピンポイントの人に刺さるようにやはり作っていくっていうのが、昨今のホームページ作りのトレンドです。昔は全方向で OK だったんですよ。デパート型って私は言っているんですけどね。デパート型でいろんなものをこうあっても、どのお客さん来ても全部受けると、全部それがいすいす忙しいんですけどね、売り上げが上がりますっていう時代があったんです。今、全本校で私これ全部できますっていうと、専門家じゃないんですねっていう見え方になっちゃうので、これできます、あれできます、これできますっていうふうに見せると、本当にできたとしても、専門家風に見えないので損です。お、そうすると、高橋貴子、さっきの話なんかおかしくないですかって思う人いるかもしれないですね。5個私ページ持ってるって言いました。
パンの教室、美容食学マクロビオティックの教室、コンサルの教室、電子書籍のコンサル、あとルノルマンカードリーディング、スピリチュアルですね、5本持ってるんですよ。あれ、何でも屋さんじゃないですかって思う人いるかもしれないですけど、さっき私が言ったのは一つのホームページの中に全方向いろんなその5個のものを全部書いてると何屋さんだかわからないっていうことになるから、なので私は事業ごとに全部ページを持っていて、事業ごとに自分の肩書き、自分の見せ方、ブランディング全て変えてます。なので一気に5事業を回せ、 やってた時期あったんですけど、回せなくなって体が辛くなったっていうのもあったし、もともとはコンサルをメインでやりたかったんで、まあ、パン教室は閉鎖しました、マクロビューティックの教室も閉鎖しました、スピリチュアルのビジネスリーディングの方は、コンサルの中でマインドを解いていかなきゃ、あのほぐしていかなきゃいけない時に使うと便利なんで、そこは持ってます。あと電子書籍は、そういったビジネスをやる方のブランディングに必要っていうのは昔から変わらないので持っているので、コンサルの下にその2つがあるっていう形ですけど、ページは別に持ってます。はい、ですので対象となるお客様が混在しない場合にはホームページもその数だけ持つ必要があり、自分の時間もその数だけ割きながらその方たちを対応していくことになるので、時間管理がうまくできない人はまず一つですね、一つのお客様の一つの、属性に対して、一つの属性に対してだったらあのコースが3つとか4つとかあってもいいですよ、うん、オンラインとオフラインだけでもう2つできちゃいますからね。ただまあ似てるけど、オンラインとオフラインではまたあの同じようなことを習いたかったとしても、お花のレッスンでもオンラインのお花のレッスン習う人と習いたい人と、オフラインのお花のレッスン習う人ではちょっと違うと思うんですよね。まあ、あのオンラインを推奨している私が言うのも何なんですが、とはいえあの高橋たか子個人としてはお花はやっぱりオフラインで習いたいっていうのはありますけどね、あの送られてきてあの習えるっていうのもあるんですけども、これ個人的な感覚です。でもそのめちゃめちゃ人気の先生でその地域まで行けない、例えば自分は沖縄に住んでるけど北海道で超憧れている先生がいて、その先生のレッスンを習いたいっていう風になった時に、沖縄と北海道往復するだけでかなりの金額ですよね。計算したことないけど、東京と沖縄でもまあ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 しますよね。安い時でも多分片道3万ぐらいはするんじゃないですかね。往復6万ですよね。でそれにレッスン料がね、まあ多分1万円ぐらいだったとしたら、まあ、かなりいい感じの小旅行になってしまう。それよりは花を送ってもらってオンラインでその先生から習えるっていうのはメリットがあるかもしれないので、その時々のその人の様子によるっていうところですよね。私はお花をあのオフラインで習いたいのはもちろん先生のその話をリアルで聞きたいっていうのもあるし、あとお花の香りをね感じながら組んでいきたい、フラワーアレンジを組んでいきたいっていうのがあるので、私個人的にはオフラインが好きです。でもめちゃめちゃ憧れてる先生がオフラインやりません、オンラインしかやりませんと言ったら多分オンラインやります、はい。まあ、そういう選択肢っていう感じですね。ですからあのお客様がどういう人なのかっていうのを自分がよく知った上で、その対象になるお客様に喜ばれるようにページを作る必要があるっていう、ここを把握してないと、よくありがちなのは自分が例えばあのブルーが好きだからといってブルーで作るとか、自分がグリーンが好きだからといってグリーン系で作るとかっていうんじゃなくて、でその職業が確かに持ってる特性とかあの色合いっていうのはあるんですけれどもね、あのお客様が喜ぶ、その自分の対象となるお客様、50代40代30代20代、これによって好む色も違うしデザインも変わります。なのでそれを明確にした上でデザインをする。で私デザインをするとかさっきから言ってますけれども、あの明確にするのはご自身のお客様っていうところまでで大丈夫です。デザインできる人はデザインまでやったらいいけど、その意思を明確にデザイナーに伝えることができればそれでいいっていうふうに思ってください。まずはあのその明確な輪郭を作る。で上手い人は自分で頑張る、頑張れない人はデザイナーにお願いする、そんなイメージで考えてもらったらいいと思います。最後3つ目ですね。この内容とかが決まって、まあ、例えばその表現とかね決まっていって、ここ時間すごいかかります。1番と2番のところはね。で3番のところ、まあ、特に2番が時間かかるんだけど、3番の文章写真デザインのバランスで考えていくっていうところですね。ここが結局
文章が良くても写真がダメだと、今一つだし、写真がめちゃめちゃいいけど、それを保管するためにね、ある文章とかが、目を引くような、心に刺さるような文章じゃないと、写真だけでも決まる場合あるんですけれども、やはり文章もしっかりしてる方がいいです。で、それを表現する、場所としてのデザインですね。はい。この3つはね、やっぱバランスを取った方がいいです。はい。ですので、そういうのが苦手という方は、やっぱりデザイナーになるんですけど、デザイナーも結局、その文章が、想像できるような文章を書いてもらわないと、写真がどういう写真入れてっていいのか、どう写真をデザインしていっていいのかっていう方向性が決まらないので、このバランスをやっぱね、考えていくっていうのが必要になります。で、対象となるお客様をね、明確にするっていうところは、そのデザインをやっていく上でも、その人を明確にしないと選ばなきゃいけない写真が選べないし、その人が読みやすいように文章を書いていってあげないといけない。で、それをトータルでまとめてあげるデザインバランスっていうのが出てくるっていう、そんな感じになります。はい。なので、一発でうまくできると思わなくていいです。ホームページ出来上がってゴールだって思ってる方多いんですけど、それは大きなる勘違いで、作ったところから始まりなので、そこからお客様の声聞きながら徐々に徐々に手を入れてって、より分かりやすくていいページを作るっていう印象です。で、3年に1回ぐらいはね、大掛かりのリニューアルが必要になると思います。時代が変わるからです。お客様の考え方も変わる。プチリニューアルは半年から1年に1回ぐらいはやった方がいいです。時代のトレンドを入れ込みながらやると、ホームページが変わってるっていう形になると、見飽きたっていうのがなくなるので、その方がいつでもチャレンジしている新鮮な人に見えるので。ただ、注意点は、売れている要素を変えてしまうと売れなくなるので、何がそのページの中で支持されてるのかっていうのは、検証しておく必要はあるっていう感じになります。はい、以上3つですね。ということで、まとめに入りたいと思います。教室集客に必須のホームページ作りで欠かせない3つの要素とは、ということで、まず1つ目、ホームページのゴールを決める。2つ目、対象となるお客様を明確にする。3つ目、文章、写真、デザインのバランスで考えていく。こちらを軸に3つのコツをクリアして、いいホームページを作ってください。それでは。